誰もが、あの作戦で全てが終わったと信じていた。マリアナ海溝の奥底に住んでいた古代の捕食者、メガロドン。戦術核による作戦ネメシスが実行され、海は焼き払われ、沈黙を取り戻したはずだった。人々はニュースで勝利の文字を見て安堵し、SNS では、深海の悪夢は終わったと軽口が飛び交っていた。でも、それはただの錯覚だった。それから約1年。世界中の海で奇妙な異変が起き始めた。最初に異常が報告されたのは北大西洋。漁業船が何も取れない。いや、獲物がいない。まるで海そのものが死んでしまったように、ソナーに魚群の反応すら映らなくなった。次に、南シナ海で観測ドローンが水中で何かに吸い込まれるように消失。再生された映像には、ただ黒い水と耳鳴りのようなノイズが記録されていた。それが人類の第二の深海異変の始まりだった。そして、誰もがそれを本気にしなかった中、かつての作戦メンバーだったリナ博士だけが警鐘を鳴らしていた。海が静かすぎる。これは自然ではない。生態系の空白ができている。彼女の警告は、またも無視された。また深海の陰謀論かと笑う者もいた。だが、彼女には確信があった。あの時、消し去ったはずの存在、メガロドンは死んでいない。それどころか、むしろ待っている。そしてついに、アビス観測ステーション、第3施設からの定期報告が途絶えた。北太平洋の海底3000メートル、マリアナの外縁に設置されたステーションだ。中には5人の研究員と最新の深海センサーが稼働していた。救援要請を受けて派遣された調査隊が現場に到着した時にはもう遅かった。ステーションは外殻ごと内側から破壊されていた。逃げ場も抵抗の跡もない。まるで中の人間たちが自ら海に向かって消えていったような痕跡だけが残っていた。通信ログの最後に一つだけ意味不明な音声が残されていた。低く響くような声。それは人間の言語ではなかった。だが、どこか理屈を超えて意味を感じさせる。そんな響き。我々を目覚めさせたのはお前たちだ。リナ博士はその音声を聞いた瞬間、血の気が引いた。それはまだ、海にいる。そして、目覚めたのはメガロドンだけではない。地球最大の深海は、今、再び沈黙のベールの下で何かが動いている。この静寂こそが、最大の警告だった。あれは、ただの深海からの帰還じゃなかった。むしろ、人類の知らぬ領域からの逆流層を呼ぶべきだったのかもしれない。アビス観測ステーションが沈黙してから、たった72時間後、太平洋の広域で海流パターンが激変した。気象衛星が捉えたのは、まるで何か巨大なものが海中を移動しているかのような水圧の揺らぎ。そして、ソナーには一時的にだが20メートル超の移動体が複数確認された。政府は情報を隠した。いや、正確には信じたくなかったんだ。もうあれは終わったとみんな思ってたからな。けれど、その移動体は確実に近づいていた。フィリピン沖で海底ケーブルが突然断裂。続いて、グアムの海底監視ドローンが全損状態で回収された。機体には歯型。直径30センチを超える明らかにホホジロザメではない光合痕。それを見た瞬間、リナ博士はつぶやいた。帰ってきた。やっぱり、あの核は通じてなかった。彼女はかつての作戦で、メガロドンの行動パターンを誰よりも観察していた。あの知性すら感じさせる攻撃の奇跡、餌を使った罠、そして撤退。あれは、獣のそれではなかった。問題は、今回現れているのが単体ではないということだ。映像では、2体、3体や5体以上の巨大個体が同時に移動している。
群れだ。メガロドンが群れをなしている。それは、かつてのメガロドンとは全く異なる進化の証だった。ただの個体の生き残りではない。この1年、あいつらはどこかで繁殖していた。それも、人類の目が届かない場所で、地下深く、海の裂け目の奥で。いや、繁殖ではないのかもしれない。変異、複製、それとも何かによる人工的な再生か。誰も答えを出せなかった。ただ一つだけ確かなのは、奴らが帰ってきたのは、偶然ではない。そして、帰還と同時に発せられた音。南太平洋で観測された超低周波の波形。人間の耳には届かないが、録音を10倍速再生すると、そこには奇妙なリズムがあった。繰り返される3音。まるでメッセージのように。我々を忘れたか。リナは言った。これは侵略じゃない。再主張よ。ここは我々の海だという。そう。メガロドンたちは今、人類の海を取り返しに来たのだ。あの日から海が変わった。異変が起きたのは太平洋の中央深部、通称第7海域と呼ばれる未踏の海溝だった。そこは未だ人類の探査がほとんど及んでいない深さ1万メートル超の暗黒領域。それでも科学者たちはこう呼んだ。地球最後のブラックボックスだと。そしてその沈黙を最初に破ったのは観測 V ナンバー17だった。V が捉えたのは常識外れの動く地形だった。海底にあるはずのプレートがまるで意志を持っているかのように浮き上がり、次の瞬間にはレーダーから消えていた。同時に世界各地の海洋センサーが一斉にノイズを記録する。まるで何か巨大なものが動いたような深く重い震えを伴って、各国の研究所は騒然とし、真っ先に動いたのは国際海洋機構だった。そして、秘密裏に結成されたのが特殊探査チームノーチラスプロジェクト。その中心にいたのが水木玲だった。若き海洋生物学者であり、深海探査艇イクリプス2のパイロット。かつての事故で父を海に失い、それ以来、深海は彼にとって恐れと敬意の対象でもあった。レイは、かすかに震える手で探査艇のデッキに立った。装備のチェックを終え、通信リンクをつなぐと、艦内には沈黙が戻る。その静けさの中で、彼は確かに感じていた。何かが目を覚ました。人工開始。カプセルのように閉じられたイクリプス2がゆっくりと深海へと沈んでいく。数百メートル、数千メートル圧力は高まり、光は遠ざかる。やがて、世界は黒一色になった。レイはコックピット越しにぼんやりとモニターを見つめていた。その時だった。海底の岩盤がわずかに揺れた。それに続いて、ソナーにありえない数値が表示される。全長約28メートル。速度時速60キロ。深海で。そんなバカな。これは魚じゃない。その瞬間、暗闇の向こうで何かが横切った。巨大な影。滑らかな鱗。うねる尾。そして、目だった。人間のように、こちらを見ている目。レイの背筋に氷のような冷たさが走る。これは生きてる。まだ生きていたんだ。モニターに浮かんだ、そのシルエットは間違いなかった。何百万年も前に絶滅したとされる伝説の超巨大ザメ、メガロドン。それは眠りから目覚め、そして再び海の主となるため動き始めたのだった。海底でそれを見た瞬間、レイは呼吸を忘れた。全身が凍りつくような感覚。暗黒の中から静かにだが確実にあの影はこちらを見ていた。28メートルを超える巨体。ギラつく瞳。そして裂けるような顎。メガロドン。あれはただの幻影ではなかった。
それは、あまりに現実的で、あまりに生きていた。イクリプス2より緊急報告。未知の巨大生物を確認。生体反応あり。これは、レイの声は震えていた。だが、その震えの奥には確かな確信があった。これは発見などではない。遭遇だ。何か遥か昔に失われたはずの支配者が深海の闇から戻ってきた。海底基地アークセブンに戻ったレイは、直ちに映像とログを提出した。だが、上層部の反応は冷ややかだった。CG だろう。幻覚かもしれない。そんなもの、現代にいるはずがない。信じてもらえなかった。それでも、レイの言葉だけは確かだった。これは最悪だ。人類は見てはいけないものを起こしてしまった。数日後、太平洋を航行していた大型漁船コールド3号が消息を絶った。連絡は突然途絶え、船体の一部だけが海面に浮かんでいた。船底から真っ二つに裂かれた痕跡。まるで下から杭破られたような破損。それは、サメの噛跡に酷似していた。そして、同様の事故が連続して発生する。貨物船、原油タンカー、観測用 V、どれも共通して海の静かなエリアで消えた。レイは、地球規模の気象データを精査するうち、あることに気づく。メガロドンの行動範囲が広がっている。いや、もっと正確に言うなら、何かを探すように移動している。これは本能じゃない、意志だ。その時、海洋モニターがまた異常を告げた。北太平洋、アリューシャン列島付近で巨大な群れが動いている。しかもその中心に、あの28メートルの影がいた。メガロドンは、再び海の王に戻ろうとしていた。忘れられていた恐怖が、深海から這い上がってくる。それはただの巨大生物ではない。それは、太古の記憶、地球そのものが持つ原初の脅威。そして人類は、まだその恐怖の始まりしか知らなかった。それは、音もなく忍び寄っていた。嵐でもない。津波でもない。だが、人々は気づき始めていた。海が変だと。ある漁村では、いつものように穏やかな波に包まれていた海が突如として赤く染まった。浜辺に打ち上げられたのは無数の魚。内臓が破裂し、目が飛び出していた。まるで深海の圧力を地上で受けたかのように。同時に海底地震のない異常波動が観測される。震源の中心は北太平洋。レイが目撃したあの影の方向と一致していた。それは単なる生物ではなかった。出現とともに潮流が狂い、磁場が乱れ、音が消える。まるで存在そのものが自然をねじ曲げていた。国際海洋機構はついに重い腰を上げる。例の報告と目撃記録をもとに緊急調査チームが編成され、軍事的支援も含めた警戒レベル3が世界中の海域で発動された。その会議の中、レイは語った。これは未確認巨大生物ではない。確認された太古の捕食者です。誰かが嘲笑しようとしたその時、モニターに最新映像が映し出された。衛星が偶然捉えた巨大な波紋。それは通常の潜水艦の数倍にも及ぶスピードでカムチャツカ沖を横断していた。これは本当に泳いでいるのか。その映像は誰の目にも自然の生き物とは思えなかった。まるで意志を持って狙いを定めているかのような動き。さらに悪い知らせが続く。インドネシア沖で沈没した観測基地。アラスカで突如姿を消した捕鯨船。ハワイ沖で大破して浮かぶ海軍の偵察ドローン。いずれも通信が途絶える直前に共通して発していた一つの言葉があった。何かが来る。それは漠然とした恐怖ではない。それは世界の海を這い進む確かな死の気配だった。だがまだ人類の多くはそれを異常現象として処理していた。
海の底で、あれがこちらを見ているとも知らずに。最初の悲鳴は、アラスカ沖の監視ステーションから上がった。深夜、氷の海を監視していた職員が目撃したのは、海面を割って出現する巨大な影。その瞬間、すべての通信は絶たれ、基地は音もなく、地図から消えた。それは、静かな海戦だった。それから数時間後、太平洋全域に緊急警報が響き渡った。未知の海洋現象による広域避難命令。だが、政府はまだそれを正確には認めていなかった。パニックを恐れたのだ。だがそれは、もう姿を隠してはいなかった。ハワイ、フィリピン、沖縄、アリューシャン。次々と沿岸で異常な現象が起こる。高潮のような波が押し寄せ、船が沈み、港が破壊される。だが、そこに地震も台風もなかった。ただ一つ、共通していたのは、海面に浮かぶ巨大な背びれと、シンクの水だった。やがて、最悪の事態が起きる。日本列島南方海域。海上自衛隊の護衛艦春風が未確認の巨大生物と接触。環境からの最後の通信はこうだった。こちら春風、目視で確認。目標はサメだ。サメだが、バカな、でかすぎる。通信は断たれた。沈黙した海面に燃える艦の残骸が浮かんでいた。そしてその中央に浮かぶ巨大な紙跡。それは紛れもない捕食の証拠だった。地球の海で人間が食われた。戦争ではない。事故でもない。これは狩りだった。米は事態の深刻さを政府に再三警告した。奴は今も進化を続けている。生物としての限界を超え、環境に適応し、次の狩り場へ移動している。そして次は都市部だ。彼の言葉にようやく上層部が動き出す。それに対する初の迎撃作戦、コードネームトリトンが発動された。空母、戦闘機、深海魚雷、ソナー探知機。最新鋭の装備を持ってメガロドンとの全面対決が始まる。だが、その時レイは気づいてしまう。何かがおかしい。待てよ。奴はただの生き残りじゃない。あの個体、どこかへ向かってる目的がある。まるで呼ばれているみたいに。その言葉を裏付けるように、深海探査衛星が信じられない映像を送ってきた。太平洋の最深部、第7海域の海底に巨大な空洞が確認された。それは自然にできたものではない。人工的、あるいは古代的。何かがそこに眠っている。あるいは目覚めようとしているのかもしれない。夜の海は静かだった。月のない闇に波音一つ立たない。それが逆に不気味だった。嵐の前とはまさにこのことだろう。太平洋上に浮かぶ航空母艦アークイグニス。そこに集結したのは日米合同の特殊海洋戦闘部隊。彼らの任務はただ一つ、それを沈めること。作戦名はトリトン。かつて海を支配した神の名を冠する史上最大の迎撃作戦。指揮を執るのは海軍少将グレゴリー・ハウザー。鋼のように冷静な男だが、この作戦には一抹の不安を抱いていた。相手は満ちすぎたのだ。知能も生態も行動原理も。唯一分かっているのは食らうということだけだった。迎撃は3段階で行われる。第1段階、ソナーによる誘導。数十機の深海音響発信機を使い、メガロドンを目標海域におびき寄せる。第2段階、高圧魚雷の位置静射。従来の弾頭の10倍の威力を持つクローラー魚雷を発射。海中で集中爆破を狙う。第3段階、空爆支援。もし海面に浮上した場合は F-35 戦闘機部隊が集中攻撃を加える。理論上は完璧だった。理論上は、だ。米は
作戦に強く反対していた。違う、奴は誘導できるような単純な獣じゃない。これは生き残った生物じゃない。進化し続ける捕食者なんだ。だが、すでに作戦は開始されていた。ソナーが鳴り始め、海底に信号が響く。そして数分後、レーダーに異常反応が現れる。時速78キロ、深度2200メートルから急浮上、直径推定30メートル超、接近速度異常、奴が来るぞ。暗黒の海からそれは姿を現した。巨大な背びれ、水を切り裂く尾、そして発光するように濁った両目。メガロドンだった。以前よりも大きく、速く、獰猛に。艦隊が一斉に魚雷を発射する。海面に轟音が響き、水柱が上がる。だが、それは沈まなかった。逆に、魚雷の軌道を読んだように避け、一隻の護衛艦を丸ごと噛み砕いた。回避不能、奴が艦に向かってくる。爆発。火柱。艦隊が音もなく沈んでいく。空母アークイグニスの甲板にいたレイは呆然とその光景を見ていた。それはまるで人間の軍隊など相手にしていないかのようだった。そして海中のモニターに映る一つの影。第7海域へ向かって移動するメガロドン。その進路の先にあるのは深海の空洞だった。まさか奴は帰ろうとしてるのか？第7海域、そこは地図にも記録にも残らない地球最後の闇だった。レイはその深さを重さと表現したことがある。音が届かず、光が消え、時間の流れすら忘れさせる深度。彼らはそこを海と呼ぶにはあまりにもためらいがあった。それはまるで古代の神が眠る聖域のようにただ沈黙していた。そして今、メガロドンはそこへ戻ろうとしている。巣に帰る。例の言葉に誰もが息を飲んだ。つまりあれは個体ではなく群れの一部なのか。恐ろしい仮説が頭をよぎる。メガロドンがたまたま蘇ったのではない。彼らは深海のどこかで静かに確かに生き延びていたのだ。レイとチームは全行程イクリプス2で海底へ向かう決意をする。それは命を懸けた選択だった。だがこのままでは次にメガロドンが何を引き連れてくるか誰にも予測できない。降下開始。深度2000メートル、4000メートル、7000メートル。やがて探査艇の外壁がきしみを上げる頃、ソナーに複数の反応が現れる。見ろ。暗闇の中、巨大な影がゆっくりと浮かび上がってくる。それは1体ではなかった。2体、3体、いや10体を超える巨体が海底の裂け目から這い上がろうとしていた。そしてその中心、まるで王のごとく君臨していたのが、レイが最初に遭遇した個体だった。個体 X。明らかに他の群れよりも大きく、古く、そして鋭い。海底には巣があった。産卵床のような、自然とは思えない形状の構造。粘液と骨の残骸。巨大な卵嚢。そこにうごめいていたのは、始まりではなく、次の世代だった。まさかこいつら繁殖してる？人類の科学ではありえないはずだった。男性ではないはずだった。しかし自然はいつだって人間の想定の外側で動いている。そしてその時、個体 X が探査艇に気づく。瞳が合う。それは明確な敵意だった。浮上だ。すぐに。イクリプス2が急上昇を開始する。だが、個体 X が超高速で追いすがる。尾が触れるだけで、衝撃が船体を揺らす。間に合わない。その時だった。艦内の通信機から、本部の声が飛び込んでくる。レイ、聞こえるか？新兵器トールハンマーの試射準備が整った。敵の座標を送ってくれ。レイは叫ぶ。この場所ごと焼き払ってくれ。
静寂の深海。だがその中心では、今まさに終末の鐘が鳴ろうとしていた。例の乗るイクリプスには、個体 X、最初にして最大のメガロドンに追われながら必死に浮上を続けていた。背後では、巨大な影が海を切り裂き、まるで獲物を仕留めるような執念で迫ってくる。そして海底には、うごめく無数の群れ。メガロドンの巣が、ついに完全に目覚めようとしていた。今しかない。レイは、最後の覚悟を決めた。海底のメガロドンの巣の座標を本部へ送信する。トールハンマー。地球軌道上から発射される最新型レールキャノン。その威力は海底1万メートルに達し、あらゆるものを焼き尽くす。目標座標ロック完了。発射まで30秒。カウントダウンが始まる中、レイはふと手元のカメラを確認する。そこには個体 X がこちらにまっすぐ迫ってくる姿が鮮明に映っていた。こいつは俺たちの時代の影だ。人類が進化する過程で切り捨ててきた恐怖そのものだ。レイはつぶやきながら操縦桿を握りしめる。だがもう俺たちは過去に縛られちゃいけない。個体 X との距離は50メートル、30メートル、20メートル。その時、空間を貫く轟音とともに天から光が落ちた。トールハンマー発射。海面を突き破る閃光が大気を割り、海を貫く。次の瞬間、深海全体が白く染まった。爆風と超音波衝撃が海底に到達し、巣を一瞬で飲み込む。水圧が逆流し、数体のメガロドンが泡とともに引き裂かれていく。そして個体 X、その巨体もまた光の中心で崩れ、静かに沈んでいった。イクリプスには衝撃波で反対しながらも、なんとか海面近くまで浮上する。レメンは血の滲むような視界で、遠のく意識の中こうつぶやいた。終わったのか？そう。終わったのだ。数時間後、救助ヘリが彼を回収。レイは意識を取り戻し、朝焼けの中、静かな海を見つめていた。もう背びれはない。あの巨大な影も、潮の香りの奥には感じられなかった。だが、彼は知っていた。あれは絶滅ではない。再び海が静かになるための一つの節目に過ぎないと、人類は勝ったのではない。ただ、地球という星の記憶に今の文明が存在することを許された。深海は今日も静かに広がっている。いつかまた黙示録の影が戻るその日まで。ご視聴ありがとうございました。いいねとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。